高級的なもんというか、いいものっていうのを自分に取り入れていくっていう感覚を持ってないと、いいものを作れないんですよ。今日も朝の8時10分のニュース。はい、ジュースですね。よろしくお願いします。はい。はい、まあ、はい。はい。まっちゃんの方は、最近はどうなんですか？まっちゃん自身で、こう、変化とか、状況が変わるとかっていうのは特にない感じですか？まっちゃん自身。まっちゃんまあ、個こ人れ、的には。はい。そうそう、今のところはな、ただまあ、これ、状況っていうか、その環境的はい。な、やっぱり自分で変えていかんと、なかなかね、その変化っていうのもないと思うよね、やっぱな。ああ、なるほど。そうだでから、やることもそうやし、いる場所っていうのもそうやし、そすね。れをはい。まあ、一気に180度ゴロッと変えるというよりは、まあ、少はい。しずつ、でもそういうのを、なんていうかはい。な、取り入れうん。て変えていかな仕方ないよねって思ってる人多いと思うけどな。で、まあ、まあ、多いですよね。まあ、それで、そのね、なかなか、いつもはい。通りの話で、今まで通りよね、これからも。この先もみたいな感じ、それもなかなかこう動きに行動しにくいんやけども、この行動しやすいタイミングっていうのになってきたからな、やっとな。まあ、全世界そうなってくる。行動はしやすい。まあ、どこに行こうが、何しようが、いろんなこともできるし、好きな人同士とも繋がれるっていう、要はね、もう全部、結局最終的に自分が決められるような状況になってきたのはいいでしょうね、多分ね。で、まあ、日経株価はどんどんまた上がり出してきて。あ、プラス564円で、昨日付で33,753円。で、昨日その神社関係の、全然紹介してくれた人のつながりの方で、まあ、夜飲み会があって、飲み会に行ってきたんですよ。で、やっぱり株価の話をしたんですけど、やっぱり分かる人には、今の株の状況は全部分かってますね。まっちゃんと同じように。やっぱり。だもん、上がる要素がないし、なんかもう作られた感じっていうのはある。本当に、そうそう、本当分かってる人は分かってる状況。で、分かってない人は分かってない状況。だから、ちょっとまっちゃんとの話をしてるじゃないですか、毎週こうやって。で、やっぱり僕もある程度知見があって、見え方が変わってきたから、それことをいろいろと話したら、やっぱりもう、分かる人にはもう全くその通りで、全くその通りっていうふうに言われてるから、あ、やっぱり分かる人には分かる内容なんだよなっていうのはすごく思いますね。ああ、単純に分かりやすく言うと、最後の打ち上げ花火って感じですよ、これ。まあ、バチンバチンみたいな、みんなその人もやっぱり言ってるのは、不動産投資しよう、金投資しろ、やっぱり現金持ってなって、この同じこと言ってるから、バブル、要は前回のバブルが崩壊した時やな、要は3万8000何ぼや、3万9000何がしいう、その日経平均をつけた時に崩壊した、クラッシュした時やね。時と今とって言ったら同じように比較しようと思っても比較しようがないんですよ。っていうのは、この世界中のマネーの総量があの時に比べたらもうほぼほぼ8倍、10倍もっとちゃうかな。それくらいのマネーの総量のレベルになってるんだな。ああ、なるほどね。だから俺ちょっと、それは分からんよ。株価のことやから分からんけど、ちらっと言ったの4万なんか超えますよって言ってるのもそういう格好。ひょっとしたら4万なんか超えてしまったら8万いきます、10万いきますみたいなことになってくるんだな。ってなったらもう完全にこれババ抜き合戦開始やないですか。まあね、そうね。で、膨らめば膨らむほど、大きくなれば大きくなるほど小さい針、ピュッて一人がピュッて針刺したら破裂するみたいなな。ということになるわけよ。だから、そうね。どこまで行くんかは分からんけど、もうどっちにしろこれ最後のその花火大会みたいな。それで、まあ今年は、まあまあ、まだ今年、俺、来年やろうな、来年崩れ、来年のどこでか、どこでく、その一気に落とされるかっていうところへんやけど、それは誰にも分からん話なんで、ただまあ、間違っても4万超えるようなことがあったら、もっといると思うわ。で、まあ、テレビやとかな、そこらへんのなんかコメンテーター、アホみたいなコメンテーターみたいなのが、7万いきます、8万いきます、いや、10万もあるでしょうとか言いしたら、もういよいよですよみたいな感じよ、多分。こんな感じやわ。そうね。まあ、もうメディアに捉えた時点でもうね、メディアが言い出したらもう一瞬の終わりでしょうね。ねえ、さっきゴールド、金の話したけど、この価格の相場が崩れると、ゴールドも一緒やからな、全部崩れるからな、なるほど、そうですよね。総リスクの形になるんで、それは不動産も一緒ですよ。
落ち込み度合いみたいなものは不動産はその物によっては変わってくるけど、はい、基本には株価がその崩れると一気に崩れると総売りっていうのは、はい、みんな現金足りない状態になるんで、はい、ああちょっと分からんけど、まあまあ、うん、ああいうそのなんていうかな、そもそもが何もないものを膨らましてるものに投資するのってどうなんよっていう話よ。やっぱりお金ってそうですよね、やっぱりね。まあ、みたいなな。まあ、だからそれやったらまだね、実物持ってるかもまだいいでしょっていうぐらいの話しちゃうかな。まあ、そんな感じです。で、まあ、あと世界中ぐるっと見渡すと、これ今日7月何日かな、これ。4日です。4日です。4日です。フランスは皆さんご存知のように、えらいことな。すごいことになってるけど、うん、まあ、あれも、この引き金引いたは、そのね、移民の子が、まあ、その警察官に発砲されて、うんぬんかんぬん殺されたみたいな、うんぬんかんぬんが、その引き金っていうか、トリガーになってるけど、もっとかね、西ヨーロッパってね、やっぱフランスもそうやけど、あと、まあ、ドイツも今そうやな、イタリアもそう。あの、移民なんですよ、やっぱ。移民問題っていうのを抱えてるわけだな。で、その移民問題、どんどん移民入れさせて、移民爆弾仕掛けてるわけよな。あの、サッカーのワールドカップなんか見てたら分かると思うけど、フランス代表のくせになんでみんな黒いのよって、みんな怒ってくる。なんで外人なのみんな、みたいな。で、まあ、その、ああいうのひっくるめて移民問題っていうのはもう、西側諸国どこも大問題になってるわけ。アメリカも南部国境なんかえらいことになってるからな、もう。はいはいはい。もう好き放題なことになってるから。まあその今回のそのフランスのあの、まあ、ああいうのも含まれた演出みたいなものがあって、なんかこうきっかけがあればそれやれみたいなことになるわけよな、はい、だからそのウクライナから出てきてる難民、ドイツによる難民とか、うん、ああいうのも含めてこれから前のだいぶ前の動画でも言ったけど、やっぱああいう移民問題がやっぱり引き金になるんだ、難民問題とかな、やっぱりどうしても、でコロナから始まってもうっぷん溜まりまくってるから、世界中ワクチン出しちゃうとかな。だからあれね、飛び火していくと思うわ。今はフランスやけど、多分おそらくスイスもちょっと始まりかけてるんで、はい、スイス、あとベルギーで、はい、でまあイギリスか、イギリスももう、はい、もう国民怒りまくってるから、うん、でアメリカに関してはもうほぼほぼ内戦前夜みたいなところまで来たからな、なんかもう。なるほどね。もう、はいはい、うん、深まりまくってるし、バイデンはあんなんやし、でも司法は、うん、司法っていうか、その、要は法を司るところがもう嘘つきとかな。はいはいはい、法を司ってるやつが、ね、機能してないっていうことになってるから。なるほどね。まあ、アメリカの内戦前夜っぽい雰囲気がちょっとなんとか回避しようとして動いてんねやろうけど、でも、あれを制圧するのは軍しかできないんですよ、もう。ないですね。うん。だから、結局ね、本来は国っていう体であるんならば、本来はその司法、ね、司法省とかな、はいはい、法を司るところが、やっぱりその正義を持って、これが正義だっていうのがあって、そこでね、どんな、うん、うん、権利、利権持ってる、権利持ってるやつだろうが、金持ちだろうが、しょっぴーで、きちっと裁くっていうのが本来の姿なんけど、もうそれが崩れたっていうのが、米国、アメリカ国民が気づいてしもたら、うんうん、それはね、これね、その司法を、今度こう、司法をしょっぴくっていうのは、はい、もう軍しか無理なんですよ。だから力、うんうん、武力で行くしかないわけよ、最後はな。うんうん、だから、おそらくそのバイデンの息子とバイデンのあのおじいちゃん本人も悪さしてた、うん、出てきたわけやからね、これ、思って完全に出てるから、うん、だからこれだけ完全に悪さしてるの出てきてるのに、司法が動かんという形になってるわけよ。はいはい。そりゃ、これね、もう軍しか無理よ、はっきり言って。多分、うん、俺、おそらく出てくると思う、今回、表に軍が。ということは、うんどんな感じなの？これ、戒厳令みたいな感じになるんでしょうか？とうとう軍が突入してくるところですか？要はもう、うんうん、その、要は、悪党政治家と、うん、まあ政治家というか司法省とかな、ああいう、その、はい、あのをしょっぴいてまうってこと形になるかもわからんな。ああ、なるほど。なると、バイデン弾劾。だから、来年の2024のその選挙が、までに入れ替わってまうかもわからんぞ、トランプに。ひょっとしたら。うん、なんかそんな気がしてならんねんけどな、選挙ないんじゃんからないねんみたいな。なしで出てくるみたいな。気がすんねんな、今回。なんか前回の動画で終わりで言ったけど、異様に駆け足なんやな、もう。むっちゃ急
ていう感じになってきたからな、これ。うーん。こんな感じやな。で、まあ、あと、ウクライナはこれで肩がついたと。もう全滅させられたと。うん、まあ、外人傭兵から全部片付いたんで、うん、次は、と、あの横にあるロシアと仲のいい、あの、ベラルーシか。ベラルーシ。あと、はい、まあ、ポー、前、何回もこの動画で言うけど、ポーランドかな。ウクライナ。うん、あ、分割は、私らちょっといただきたいですみたいなこと出てこんだよ。ちょこちょこあっこは。うん。それで、あそこポーランドがあん中に入ってくると、また元の木阿弥になるからな、ロシアから見ると。うん。あっこにまた NATO がまた出張ってくるからな。うん、だから、どうやったって、あそこはポーランド、あそこにポーランドが出てきたら困るわけよ。だからやっぱりベラルーシがポーランドとやっぱりやるというか止めるというか、今そういう睨み合いっていう形になってると思うわ。ベラルーシが、うん、その前線に軍を送ってポーランド出てけへんようにしてると思うんですよね。はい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 。うん、でもそのベラルーシがやっぱりそこで手つけられへんので、手つけてしまうと本当の対戦になってしまうから。なるほどね。あのこの間のそのワグネルかあの、うん、あのにハゲたおっちゃんおもしろおっちゃんが今ベラルーシ行ったからな一応。で大作戦大成功って感じでベラルーシで今。うんベラルーシであの施設軍がポーランドをちょっと、うん、後ろから壊していきましょうみたいな感じでやってると、うんうん、なるほどね、うん、でもロシアの作戦があっちゃう全部がこれ、うんうん、まあ、あの強すぎますロシアはに関してもなるほど、まあ、そんなまあちょっとこれ本当移民問題っていうのはな、まあ、日本の場合はないと思うけどこれからやっぱり東南アジアからあっちゃこっちゃからいろんな人が日本に入ってくるからな今その観光なんかで来てる人らもね不法滞在みたいなって残る人もやっぱり残ってくる出てくるからなこれからあ移民もそうだしまあなんだろうやっぱり今日本にもあだこうだいって固有の考えを持ってる人が多いからそれはそれでねって思いますけどねやっぱり、うんうん、まあその不法滞在みたいなも多少これから増えていくと思うんでねやっぱり、うん多少治安的なもんは悪くなっていく一時期はあるやろうけど、前、うん、2、3回前の動画でも言った通り、あの、2、3年とか3、4年日本に住んでるとな、日本人っぽくなっていくんよな、確かに。まあ、日本の影響はね、でもどの国もそうじゃないですか、結局、国の中にいるとやっぱり場合がそれだとみんなそう止まっていくんじゃないですか、やっぱり。あんまり騒がんのよな。だんだん日本人より日本人っぽくなっていくみたいな。あそれもそれでね、いいのか悪いかが置いといてね。日本人より日本人っぽくなられてもまたそれもどうなのかって話になってますけど。いや、ほんと。だからコンビニとか結構現場とかそこら辺で、ね、ちょっと最近はその東南アジア系の人であったりとか、あれ、バングラデシュの人とかな、結構おるけど、うんうん、インド系北部とかインド系南部っぽいやつの人もおるけど、うん、あれ北部系の人が多いよな、インド系で言うたら。ああいう、なんかこう、働いてる人見てたら、すがすがしくなっていってるよな。暴動起こさんような人なんやろな、この人だっていうふうに感じになっていくんで、まあ、あんまり心配、日本の場合は心配するはないけど、西洋はちょっとな、一回暴れ出したらもうむちゃくちゃなことになるんで。なるほどね。もうね、まあ、いつも通りの話で、やっぱヨーロッパから、やっぱりガタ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 、ね、足元が揺らいでるっていう形になっていってるでしょ。そんな感じですよ。わかりました。はい、今日のテーマは今日のテーマ、あのね、今日のテーマはですね、もう最近すごく僕の中でね、思ってるんですけど、この争い事とか、まっちゃんの話でもいろいろと出てると思うし、結局、日常生活でも、まあいろんな争い事だったりとか、ビジネスに関しても争い事だし、プライベートにも関しても争い事っていうのがあると思うんですけど、でもその中で、今日テーマとして挙げたいのが、全部、その問題解決が全部できるのっていうのが、幸福度っていうところにつながってくると思うんですよね。で、幸福度って何かっていうと、昨日もそうだったんですけど、面白かったのが、みんなでね、高いご飯だったりとか、まあ、高級なご飯とか、美味しいご飯をね、食べるとですね、何か幸福があって仲良くなっちゃうっていう、不思議な現象がですね、起こるなっていうのがすごく最近気づくんですよ。まあ、もちろん、その美味しいご飯を食べたりとか、美味しい、なんだろう、話題をするとかっていうだけでも全然その変わるなっていうのがあって、なんかすごい世界的にみんなとワイワイと、未来に向けて、まあ、今後これからもそうなんですけども、食事に関しては本当に積極的に
美味しいものを食べるべきだなっていうふうに思うんですけど、美味しいご飯を食べることによって商談だったりとか、結果だって変わってくるわけじゃないですか。っていうのを昨日体験したんですよ、僕。自分でね。自分で体験して、お金持ちの人たちと、要は仕事ができる人たちと仕事をするとみんなそうなんですよ。みんな食事に先に行って、みんなでご飯美味しいの食べて、で、満腹感って幸せを渡して、じゃあみんなで頑張ろうっていう人が本当に僕の知り合った中で多くて、で、それって笑える話なんですけど、でもそれってでも人生においてもそうだなと思ってて、みんな食事を甘く見てんだろうなっていうのがあって。なんやそれ、どう答えたらいいんか分からねんけど。でもまっちゃんでもそのどう答えていいか分からないって言っても、まっちゃん自身だってでももう食事を通して、例えば釣りでそうじゃないですか。釣った魚をさ、ただリリースするわけじゃないじゃないですか。焼いてみんなで食べるわけじゃないですか。でもそういうのつながってるわけじゃないんですか。だって田舎もそうじゃないですか。田舎に行った時にみんなで野菜をすくってそれご飯を食べるっていうのもそうじゃないですか。原理つながってると思ってて、そこって、でそれなんか気づくんですけど、それまっちゃんが言うように言語化は難しいと思ってるんですよ、僕も。なんか感覚の話なんでね、ただなんかそれはあえて出していたいなと思ったんですけど、それはコミュニケーションっていうか、意思の疎通っていうか、なんか共通のその土台っていうか、そういうものを作り出すには、それは食事みんなで一緒に食べて、美味しいもの食べて、ハッピーよね、みたいな感じっていうのは、それはもちろんそうでしょう。だって、同じものを食べるっていう感じでしょ、意味合い的には。そうだ、意味合い的には。全く同じものじゃないけど、似たようなものをみんなで、面白い話しながら食べるっていうことになってくるんで、共通の美味しいものがあって、でいい会話があって、美味しいお酒があって、みたいな、そういういい空間があって、みたいな、そのコミュニケーションをこう円滑に進めるっていう意味では、まあもちろんそれは一番いいし、まあまあ、これ外交っていうか、外国人とのビジネスにおいても、もっとそれは有効的やし、もうもちろんそれは形になろうな、もういつもご飯食べるからな、俺が。特に中国人と飯食ったしか聞けへんからな、最初の話って。ああ、そうなんですね。挨拶言葉、ご飯食べたって聞いてくるから、ああ。似てる人で付き合い中になると、そうって思ってる。ああ我々がハローとは言うけど、こんにちはって言ってるのとして、あいつら、ご飯食べたって聞いてくるから。まあ、それはええわ。で、美味しいかまずいか、安くか高級、安いのか高級なんかはちょっとようわからんねんけど、はいはいはい、まあ確かにハンバーガーとポテトとコーラ飲みながら、こう、上等な話はなかなかできにくいわ、確かに。そう。だ結局、行くべきところ、お金を使うという部分の通貨を、まあ通貨を使うっていう部分にもつながると思うんですけど、やっぱりその、使うべきところは使う。ことによっても変わってくるんだろうなって、見え方も変わるし、その後のつながりも変わってくるのかなっていうのはすごく感じていて、じゃあ実際、じゃあ、それに気づけない方もいらっしゃる、多いよなっていう、要は、無駄じゃないかっていうふうに思ってしまう方もいらっしゃったりとか、そこをそんなに別に気にしなくていいよって思う方も多いのかな。で、もともと僕はそういうふうに感覚を持ってた人間なんですけど、最近変わって、やっぱりそこって結局、より高いものを食べた方がみんなにとっては、やっぱりその感情が動くんだよなっていうのがすごく感じたんですよね、昨日とかも。いや、オッケー。あのね、まあ、愛ちゃん東京やから、まあ、どこまで俺の言ってる今からの感覚が理解できるかどうかわからないけど、お店が、はい、そのレストランとか、その食事するようなお店もね、はい、いいお店減ったよな。あ、いいお店だってか、特にこのコロナでとどめ刺されたっていうか、その、まあ、もちろん単価の安い、そこら辺サラリーマンがバーっていっぱい飲みに行くようなところの方、単価の安いところの方がダメージ受けてんねんけど、うん、やっぱ高級っていうか、高級食材扱うようなところも、この二極化中かな。そうね、すごく思ったのは、その、格差がすごい出てきてる時代だよなって思いましたね。だから、予約1年取れませんみたいな店があったりな。そう、昨日行った店が、お寿司屋さんだったんですよ。で、クライアントの方がみんなを集めて、よし、お前らちょっとこれから頑張るから、ちょっと3万の寿司全員おごってやるから、ちょっと行くぞって言ったんですけど、やっぱりその時も同じこと言われたのは、結局、そういうとこ行ける人と行けない人の差がもうすごく出てると。要は、ご飯食べに行く側もね。し、お店側も、その集まるところと集まらないのがすごい出てると。
っていうので、うん、そういう意味だと、まっちゃんが言ったように、極化が始まってるし、時代的に関して、そのスピード感が速くなってる、すごく、それが。余計、うん、余計に。うん、じゃあ、まあ、ただ、ね、ただまあ、相対的に、うん、まあ、二極化ってまだまだ進むんですよ、これからね。うん、で、ね、これは、今、まあ、これ日本だけに限らず、世界中そうなんですよ。で、うん、なんでそういうことになってくるかって言ったら、やっぱり、うん、その経済的なパイっていうのが、やっぱ縮小していくんですよね。うん、小さくなってくる、そうですよね。そうね。で、利上げ含めて、マネーを引き上げてるわけですよね、これ今回。うんうん、だから、今、ブワーって膨張した世界中のマネーを一回、こう、引き締めるっていうか、一回潰すっていうか、元に戻すっていうか、はいはい、うん、何がちっちゃくなるから、どうしたってね、そのしわ寄せっていうのは弱者の方にやっとどうしても行くんですよ。ですよね、やっぱり、ね。どうやったって、全体が、この全体がブワーって縮まるんじゃなしに、もともとちっちゃかったところの方が縮む率っていうのは高いわけ、どうやったって。うん、まあ、それは方程式そうですよね、多分ね、そうよね。うん、そのちっちゃいところの層っていうのは数、数おるところの層ですよ。うん、だから、ね、どうやったってしわ寄せはそっち行くわけですよ。で、うん、それプラス意識的なもんですよ。意識的なもんとか、うん、あと、学ぶ的なもんですよね。いつもいつも言ってる話、はいはいはい、そういうことをやっていないっていうか、そういうところへ行っていない人たちっていうのは、ますますその、なんていうかな、この、前へ行けないっていうか、先へ行かないっていう形になってくるんで、二極化がどんどん進んでいくことになるわけだ。で、その食事するようなところも、さっきお寿司屋とか、その、まあまあ、特に、魚介類っていうかな、海鮮も扱うところっていうのは特にそうで、うん、だからんところはネタがだんだん悪なっていくのよ、あれ、うん、お客が来えへんとな、なんか3日前に仕入れたネタ出してくるとかな、分かりやすいたら家の冷蔵庫に置いてた魚出てきたみたいな味のとこってあるのよ、なんか結構、うんうん、そうなるともう二度といけるわけ、そんなとこな、うん、であとまあお客さんの層もその安けりゃ何でもええわっていう層ってもうあんまり外食までしてっていうのじゃないと思うねんな、多分。なんで安くて何でもええそうっていうのは、その、自分のところの店の不安にあんまり なってくれにくいんでね、やっぱりどうしても。そうね。基本的には安定しにくいんですよ。で、逆にその、高級っていうわけじゃないけど、ちょっとしたところっていうのは、のお客さんっていうのは、その金額見ないんですよ、ある意味。だから見たら。うん、メニューあって、これは3000円よね、これ5000円よねって、あんまり目に見てない。値段見てないと。その、なんていうかな、いいものは高いっていうのを理解してるから。いちいち、その、こっちが高いとか、こっちが安いとか考えてないから。うん、で、とにかく、その、おいしい料理とおいしいお酒で満足したいっていうかな。その、身を満たしたいっていうね。うん、そうそう、もう、なんていうかな、こう、なんていうかな、こう、わずらわしい思いはしたくないみたいな。うん、だからいくらでもいいですよ、みたいな感じは、そういう人らの、うん、そういうお店とそうじゃないお店って、すっごいまた二極化していく、これが。そう。ああ、だからね、これ、そうよな、まあ、で、そこへまた外国人がこれから日本へどんどん入ってくるわけだから、うん、はいはい、まあ、これはその黄色人種に限らず、やっぱり西洋っていうかな、うん、白人もわけだから、うん、もう、そういう話したら、なんなの、この安さって言って、どんどんその高級店っぽい方のインフレはどんどん高まっていくって感じですよ。自分の人生においても、美味しいところに食べに行くことによって変わることもあるじゃないですか、結局のところって、うん、要はマナーだったりとか、うん、接客だったりとか対応だったりとか進化とかっていう、だからお金持ちの人ほどみんな高いところに行く傾向があるし、逆にお金持ちじゃない人でも意識という何だろう、意識高いというか目指している人たちにはあえて高いところに行くって方も非常に多いなっていうのがあって、なんでその感覚になれないのかなっていうのがすごく不思議なんですよね。今は僕はその高いところに行くべきだっていう感覚はあったんですよ。すごく。要はなるようになったんですよね。5万とか6万とか食事とか関係なく行った方がいいなって思う感覚になったんですけど、なんでそうなんないのかなと思ったら、やっぱりその食事に高いところに行く意味を見出せなかった自分がいると思ってて。昔、我々の父親、母親みたいな人らの時代って、結構、はい、お腹に入って、
食べるもんなんてお腹の中に入って次の日には出て消えて出ていくだけのもんやから、そんなに高いもん食べてる人なんて頭おかしいんじゃないでしょうかみたいな人結構昔はな、まあ昔はそうだね、うん、そうそうそう、で贅沢は敵だ、まあまあそれとはちょっと話し合わないけど、でねやっぱりね商売とか、うん、その生き方とか、うん、そういうことを商売的なものとか生き方的なものを自分で運営するしていくにあたって高級的なものというかいいものっていうのを自分に取り入れていくっていう感覚を持ってないと、うん、いいものを作れないんですよ、ある意味、うん、そういうところです、うんうん、だから大前提があるんですよ、だからね、うん、あ例えばビットコインで儲けたとか株で儲けたとかな、で、はいはい、ちょっといい料理食ってキャバクラ行って遊ぶぜみたいな、ね、人おるやん、まあ、ああいうのはもう全然違うと思うよ、あれは例外だと思う、いつ破産するか分からへんのもんやから、うん、じゃなしにやっぱり自分で物を作っていったり自分で財やサービスっていうのを提供していったり、うんうんうん、クオリティの高いものを高単価で売ろうと提供しようという商売を志そうとする、うんうん、まあ、これが一番商売として安定するわけですよ、これいつなんか、ね、安いもん数売るっていうのはもう安定しないんですよ、そもそもが大体も真似されるし回転も早くなんていうかな、その商品の入れ替えもサイクル早いな、うんで、まあ、そういうもんじゃなしにやっぱりこしっかり利益を取れる価格で販売していこうとする商売をする人たちって言ったらクリエイターなんですよ、どちらかというとね、イメージ的には、うん、感性に訴えかけてくるっていうのはやっていかなあかんので、でなってくると自分がそのお客の側としてもその財産を受けるとき、まあ、やっぱ高級なものっていうのを知っておくとか感性的に持っておくとか、まあそういう部分はあると思うんですよ。勉強っていうかな。あ、こういう風な味付けとか、こういう風な器とか、こういう風な雰囲気とか、あ、こういう風にしたらうちの商売もでこういう風になるんじゃないのみたいなことを学びながら言ってると思うんですよ、やっぱり。そういう共通項的なとこもあると思うんですよな、多分だから。すごく、そういう意味だと思ったのは、昨日、お寿司屋さん行った時の亭主といろいろ話したんですよ。いや、うん、知識レベルがほんとすごいっすよね。要は、食事じゃない関係ない、要は要素まで勉強を徹底的にしてそれを取り入れてる食事に対して、だから食事を出す順番だったりとか要は一個一個の品はお寿司なんですけど少ないんですよ、すごいすごい量は少ないんですよ、ただ満腹になるんですよ、ちゃんと計算されてるから、うん、その要は高級というか、なんていうか、一応それなりにやってるところには学ぶべきものがあるってことですよ、そのサービスの、うん、そういうことやと思うよ、これはだから例えばイタリアのフェラーリやとかランボルギーニやとかいうのもそうやし、あとまあその宝石類なんかもそうやしな、うん、でいやまあ高付加価値 ありえへんやろっていうぐらいこの高付加価値に乗せてる、うん、まあまあ、うん、なんでこんな値段つけんのよ君たちみたいな、そうそう、うん、あれっていうのもやっぱそういう自分たちもそういうような商売をしていってる人にとっては理解できるわけやから、こういうことすればこういう俺らもこういう売り方できるよねっていう、うん、ただそれはそのマーケットとしては大きくないけども、やっぱり利益率がバカみたいに高いからどうやったってうまいこといくよ、そらやっぱり、うん、だから前に言って本一冊が売るのも言った話で、俺100万円で売りたいって言ったのと一緒でよ、12よりは1000万なわけでしょ、100万円とか。だからそういうものの考え方っていうのもあるよねってことやと思うな、当然。うん、だから結局、でもそういう考え方っていうか、そういう方向性っていうか、そういうことをしていこうと思ったら、学ばない、勉強せなあかんわないと、他の人より全然。そういうことになっていくんちゃうかな。だからそのお寿司屋さんの人も一緒じゃんとか、ある意味。うん。そんな感じなのかな。だから、あれですよね。やっぱりこのチャンネルのテーマって、そもそもよりよく幸福な方に行こうっていう、今より上まで行きましょうっていうチャンネルだと思うんですよね。時代に取っていきましょうっていう考え方だったら、もう常にお金の話っていうか通貨っていう話になりますけど、やっぱり通貨の方も高い通貨を払って学んでいかないと変わんないよねって、行動が変わんないよねってことですもんね。うん、まあ、それは自分のその収入度合いにもよるし、うん、生活レベルの度合いにもよるから、それは何とも言えんけど、うんうん、だからただ、おのずと自分のやってることのクオリティ上げていこうと思ったらそうなってるだけの話だと思う。うん、その高級なもの食べるのが先かとか、買うのが先かじゃなくて、なんかそういうものを提供を自分ができるようになったら、おのずとそうなっていくって感じちゃう？それって発想が真逆になってると思うな。自分もそういうものを提供したから、美味しいものとか
無理して高いとこ行くんだって、なんか俺変ないびつな格好やから。じゃなくて、自分がそういうものを提供していったら、勝手にその結果がついてくるかな。こんなん思うと。なるほどね。別にそんな無理した話でも、なんか変な話じゃないと思うわ。じゃあ、そう、高級とか高級じゃなくても、そう、本当の高級の極限っていうのは、俺、自然の中で食べるのが極限と思うけどな、でもほんまもんは。まあ、まあね。形態っていうか、その、キャンプとかバーベキューとかそんな話しちゃうで言ってんの、全然。違う。本当のその自然の、その自然の、そのままで、自然のその、取れたてピチピチ新鮮なのと、その自然の環境の中で お日さんの下で食べるっていうのが一番最終形態だからしょ。まあまあ、それはそうでしょうね。多分ね、その自然物を食べるってことでしょ。その自然に取れたや自分で収穫してやったってもんだよね。そうだね。それをちょっと、なんていうのかな、その、豪華にアレンジしちゃうぜ、みたいな。だから、なるほどね。形態はやっぱり、ちょっとこう、外というか、風の匂いというか、草木の匂いというか、うん、海の潮の匂いというか、川のせせらぎの音というか、そういうところを感じられるところで、美味しい料理と美味しい会話があればいいんじゃないのみたいな話だと思うわ。まあでもそうね。でもこういう、あの、さっき言ったコミュニケーションの取り方も、こういう感じに変わるかもわからんわな。だいぶ持ってると思うんやけどな。ただ、こういうのって、やっぱりどうしても仕事がお休みの日にやりますみたいなとかなってくると思うな。それができるだけ毎日、まあ、2日に1回とか3日に1回そういう形に近づけていきたいなって思ってる人もおるし、俺もそう思ってるの。なかなかそれはね、みたいな。まあ現実的にね、難しいですからね。現実の問題的にとても難しいけど。どこをどうしようかなと思って、前言ったように民宿やりたいなとか、あと、はい、まあ、船もそういうような使い方しようかなと思って、買ってみてんねんけど、なかなかこう、ねえ、みたいな。だからちょっと本当な、そういうのを自分で試してみようと思って、やっぱり、クルーいるよな、クルー。うん、前言ってたように、ちょっとクルー2、3人集めたら、毎日そこでなんかやらしとくみたいな。仲間がね。で、俺の晩ご飯作っとけ、骨の上で。なんか、そういうのね、民宿だって自分から、その一回行ったら帰ってけえようになるぐらいの遠いとこやったら困るしね、これとかいろいろちょっと考えてるとこはいいよね。だから、その料理的なもん、料理と円滑なコミュニティとか、はい、ことに対しては料理ってものすごく中心になる一つとなっていいよね、みたいな話よな。で、これも客の側で行ってるところから自分で提供する側になってみたいなとかって思うよね、やっぱ。ああ、なるほど。言ったようなスタイルで。受ける側じゃなくて提供する側ね。はいはい。そう、それもやってみたいなと思うよな。だから、すごい料理って面白いかもわからんな、あれな、ひょっとしたらな。だから面白いと思いますね、すごく。それは、すごく、昨日やって経験して、やっぱり興味関心いましたもん。ああ、こんなおもろいなんだなって、もうちょっとちゃんと探求しようと思って。俺、でもやりだしたら、やりだしたら、バーって言うから。でもやっぱり食事人が集まるんだなっていうのはちょっとバカにしてましたよ、これ。いろんな意味で。そう。それは俺自身バカにしてました。ごめんなさいって感じでした。本当に。だけど、そう。だからやっぱりね、その中でも格差が生まれてて、分かる人には分かるけど、分かんない人には分からないっていう。で、まっちゃんが今発言されてたクリエイティブってところもあったじゃないですか、発言あったじゃないですかね。それも僕自身が、パッと今日今、話聞いて、あ、そうだよなと思って。気づかないんですよね、人間って意外と。そう。まあまあ、僕はずっと昔からそういう目で見てるけどな、そういうレストランの食べ物屋さんに行くのも、奥さんの宝石買うのについていくのにも、やっぱ目線がどうしてもそっちの目線で見てしまうから。俺なんかやっぱり。奥さん一生懸命宝石指輪見てるけど、俺は店内の何とかな。作りとかレイアウトとか、そういうとこばっかり見てるみたいな。やっぱそこの価値観の違い大事ですよね。なんでその店舗になるのかとか、ただそう、なんでそういうものになったのかっていうところだったりとか、やっぱり見え方だから見え質とか、だから探す二極化になるっていうのも、結局だからそのさっき言ったその宝石的なものを買うにしても、その、例えばね、仮にそのネットやったら30万で売ってますと。でも、
店舗、リアル店舗行くと50万ですよと。うん。でも店舗で買わないと何の値打ちもないわねって思ってる人の方が圧倒的な世界ですよ、あの世界って。うん、どちらか。うん、うん、そうね。そこに付加価値があると思ってるわけやな。うん、店舗の雰囲気で買うのはね。さっき言った30万の宝石やったら、まああれやけど300万の宝石がね、500万、200万高いですよって言ったって、いや、ちょっと高いわね、ぐらい。そっち行くわけでしょ、そういう人だって別に。うん、だから感覚。うん。ああ、だから本当に二極化が進んでいってる、進んでいきますよ。さらにこれから。だから二極化が進んでる中で、じゃああなたはどっちに行きたいんですかって話はちゃんときちんと、その、なんだろう、客観的に見て、判断しないといけないと思う。まあ、どっち行くのは自由ですよ。ここの自由なんで、うん、決めることはいけないんですけど、ただ、ちゃんと二極化をしてるって意識と、二極化の中でどうなってるかっていうのは、各自がちゃんと意識はするべきだよなってのは、すごく思いますよね。うん。で、まあ、ね、今までのように、ちょっと膠着化、この30年か35年ぐらいの膠着化したような社会構造の中では、はい、なかなかその、殻を破るっていうか、うん、何かこう自分で一人飛び出してやったろうと思っても、やっぱりね、うん、なんていうかな、時代がまだ先、自分らに、俺らについてきてないみたいな感じだから、はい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 、ね、この変人扱いされたりすることがあったんやけど、はいはい、もうな、この1年、あと1年、2年で、うん、本当にいつものこの動画のメインテーマである、うん、あのお話通りで、やれるチャンスっていうか、うん、うん、あの、飛び出すチャンスがやっと来たって感じちゃうかな、そういう人たちも。まあ、逆を言うと、今やらんかったらいつやんのよっていう話しちゃうから。そうね、だから、要は結局、要は誰でも行動できるようなチャンスの時代が来てるんだけど、それを手にしてる、できるかできないかは本人次第ってことだもんね、まっちゃんがよく言ってるのはね。そういうこと。うん、はい。食事っていうのもに、まあ、だから、今日のゴールって、やっぱり二極化進んでるってところで、それが気づいてる人と気づいてない人と差が激しくなるっていうところが一番大きいですよね。うん、そうやな。だからそれはまあ、その、添加物とか、うん、体にいいもの、悪いもの、ひっくるめてもそうやし、うんうん、まあ、農薬肥料に関してもそうやかな。だから、うん、その、特に子供おられる人やったら、子供に関する、うん、食の安全とかな、そういうものひっくるめてですよ、二極化っていうのは、うん、経済合理性とかそういうものだけじゃなくて、やっぱり意識の部分の二極化ものすごくこう差が出てくるっていう感じになってる、うん、だから、うん、病気になるならない一つも二極化ですよ、だから今回も、うん、だ結局全てにおいて、あの世の中の動きが二極化に進んじゃってるからこそ、どっちに選択するの、あなたはどっちに行くのかっていうのはちゃんときちんと客観してみないといけないし、でそれによってシステムによって、前言ってたまっちゃんがシステムによって世の中構築されてるっていうのがおっしゃってたじゃないです か結局そこで、要は自分の判断を鈍ってしまう、要は風に見せられてしまってる部分もあるから、うん、そこはきちっと、まあ、第三というか、ちゃんと遠くから全体像を見ないとできないよねって話ですよね。だから、まあ、あなたどっち行くんですかって問われてるっていうのは、そのワクチンも含めてですわな。そう。あなた右行くんですか。そう。あと、ね、あなたみんなと一緒に行くんですが、そっちはあんまりみんないませんよ、それでもいいんですか、うん、みたいな。ずっと問われ続けてるわけよな、これな。うん、まあ、うん、まだもうちょっとこれも続くと思うけど、だからやっぱり自分で考える力と自分で判断、うん、自分で考えて判断する力と自分で行動する力、いつもの話と同じですよ、毎回。毎回同じですよ、同じだと思いますよ、はい。うん、切り口が言ってるだけなんで。はい。そう、だからそれみんながまとまってゴーみたいなところっていうのは、にはそこにはない、はい、宝はないって感じですよ、だから分かりやすいと。うん、そっちはもう、なんていうかな、みんなで固まっていく方向にはそもそも何もなかったみたいな感じなってこと思う、うん、なんかやった時に、皆さん行動をね、動画見てる人たちに伝えたいのは、ちょっとした行動をして、自分に違和感だったり変化がある時に、振り返って、なぜそういう感情になったのかっていうのは、ちゃんと見ていくと意外とそこが、その、二極化のところの気づきになる可能性は高いですよね。うん、やっぱり、この動画ではいつも毎回最後、着地のように、はい。もうやっぱり行動 の, その間違うっていうこともないけども、その行動した先がその、はい、良くないというか、ちょっと間違った方向へ行きがちっていうか、行ってしまうことになるっていうのはやっぱりどうやったって恐怖とか不安とか、はい、まあ、行動できないっていうことに対してもそうやわな、恐怖とか不安的なもんがあるから、どうしてもそういう風になってしまうんですよ。
でありますよね。そうですよね。で、その、恐怖と不安のその元は何なんかって自分で、やっぱ問わなしゃないわ、これ。そもそも業務終わらながないから、うん、そもそもが本来。そうですね。うん、やっぱりそこはそうだよね。そもそもありえんことを勝手に思い込んでしてます。だから、所詮、なんか、所詮究極の何かって死ぬだけのことでしょってなるわけでしょ。そう。死ぬことぐらいどうってことないやろと思っとったら、全部そんなもんない、何もないから、うん。ただ俺の場合ちょっとめんどくさいなと思ったりするから、ちょっとな。まあ、その、ね、一回やり出すとそっちへもうバーッと走っていくやろから、そこはやっぱ行き出すまでがみんななかなか時間かかってしまうっていうのかな。そうね、それはあるね。だから、どうなってしまうんだろうとか、こうやったら失敗するんじゃないだろうとか、なんかそんなもんがよぎるからそうなるのがあって、失敗も成功もないから自分が成功だって楽しければいいと思ってればそれでいいわけなんで、みたいな話。本当にそれはそうですね。はい。毎回の結論と一緒よ、だから。ちょっとこう思ってる方向からそれたとしてもまた元へ修正戻して修正すればいいだけの話なんでね。だからやっぱり一番大事なのは自分の足というか自分の足で自分の頭で考えて自分で行動して自分の足で立つってことですよ、今回は。もうやっぱり、自分の足でしっかり立って自立するってことですよ、本当。もうそれにつきますよ、今回は。これはこの転換期は、自分で本当自立すると、自分で生きていくと、自分の考えを持って生きていくと、でその上でその人々に何かを与えていくと、でみんなで豊かに、そういう周りっていうかな、理解できるとは豊かになっていく、精神的にも経済的、まあまあ精神的に経済的にも豊かになっていきましょう。まあ、結局経済的が豊かになれば精神が安定するし、精神が安定すれば経済的に良くなるっていうか、全部つながってますからね、結局のところは。ただね、それをやろうと思うと、そういう、なんていうかな、そういう豊かになっていこうと思うと、やっぱり自立しないとどうしようもないのよ、これ。まあ、その自立の方がよく一般的に言われる自立なの、自立という部分なのか、それとも、そのメンタル気持ち的な自立なのかっていうのもまた違う、そのなんだろうな、自立って言葉って言っても、すごいいろいろとあるじゃないですか。要は一般、簡単な話ですよ。その、昔風で言うと、自分の畑を自分で耕すってことですよね。ああ、なるほどね、そういうことね。自分の分の領域は自分でやろうねって話ですね。はいはいはい。自分の畑はしっかり自分で耕して、きっちりと食べていけるようにしましょうよっていうことよ。何頼らんとか。要は、どっかの会社に依存して、そこでやるのではなくて、自分のフィールドをちゃんと、まあ、仮に所属をしっぱなしでも作りましょうねって話ですよね。それはもちろんそうですよ。自分の畑で収穫できたいい作物から、いいものを、その種をお隣さんにも、その周りの人たちにも分けていってあげようよって、みんなで言った。そういう話ですよ。だから、ある意味、その形的に畑なんか会社なんかとかじゃなくて、やっぱり自分が地主にならなあかんと思うんですね、今回は。みんながな。そうね。じゃないと安定しないと思うんですよ。どうやったら安定はしねえだろうな。そうね。で、そこに心の安定もしにくいしっていうことやと思うから、多分これみんな腑に落ちてる人おると思うんですよ。だから、だから、やっぱりどうしてもその、自分の畑で作物が実らんっていうことになってくると、まあ次から次へと取りに行かなあかんわけです。それは自分と畑ないわけやから。転職繰り返していったり、なんかに頼らなあかん状況になってくるね、これが。本当そうですね。だから上から、国からも、ね、どこからも何も降ってこない、何ももらえない状況になったって、自分の畑で耕していっていけるっていう状況を作るってことやと思うよ。それは畑っていうのは形の話じゃないからね。そうね。人間的なもんですよ。いや、本当にごもっともだと思いますね。はい。そういう、みんながそれぞれが自立していかないとなかなか難しいんじゃないのみたいな話ってこと。まず自立していくってのはですね。もう多分そうなっていきつつあるし、なっていってるでしょ、あいちゃん。いや、もうそういう時代ですよ。それは間違ってないですよ。とにかく、まあ、自立する、自分で自立していくってことですよ。だから、例えばね、いつもちょこちょこ、たまにこのとかでも言うけど、例えば年金とかな。うん、そのあれって結局、その国が
なんとかしてくれるっていう発想じゃないですか、そもそもが。うん、そうそう、だからね。だからそうそうそう。でも俺ら払ってんねんからもらわな損だろう。そういう話じゃないんですよ、そもそも僕が言ってる話ってね。そもそも国とか政治が別になくなったって自分らがやっていかなあかんっていう世界。でもええわけでしょ、極端に言ったら。ほんなら、うん、もうさっき言ったその幸福とか愛ちゃんそういう話するけど、結局その経済的なもんとかって、俺言ったけど、経済的、精神的幸福っていうのを言ったけど、経済っていうのはあるやろって思うの続くやろな。例えば、ね、彼に別に通貨みたいなお金なんてなくなったって別に幸せなもんっていっぱいあるでしょみたいな話ってあるわけ、うん。それはそうです。通貨はただの道具ですからね。うん。だからそれぐらいの、なんていうんかな。強さというかな、うん、そんなあんた通貨なくなったぐらいでどうってことないよぐらい前でおらんとな、そんなもんそれがなくなったからで大変、どうってことないやろみたいな思っとったらええわけでしょ、うん、だってそもそもね通貨なんて借り物ですからね、無やから無無からねって思っとったら経済的に困ることもないわけよ、もうそもそもが元々がほんならなんかまだうまくいってしまうっていうことになってこれ困ったねみたいなまあまあ根元は根元だそうだよねやっぱりね、だからそんな自分いつも言ってるように自分が世界の地球の中心っていうか自分がこの世の創造主で自分が 神やねんから自分でどうにもできどうにかならんようなことなんかないやろっていう話になってくるからそれね何本当にその自分が神だっていうのは、あの神社のおっちゃんも言ってましたよ、とやって、神主も。極論はそこにたどり着くんですよ。自分は神やねんから、自分にできて無駄にできない。神主もそのこと言ってる。わっちゃめたらね、同じこと言ってましたもん。結局。だから結局、最終的にそうなんだなって、神なんだ、日本人はな、と思って。うん、いや、日本人じゃないですよ。みんなですよ。神の、みんな神、宇宙、全員が宇宙の子ですから。宇宙の子っていうことはみんな神の子ですよ。うん、どう考えたって、はい。それを気づいてないってことですよ。わかりやすく言ったら。ね。うん。それを気づきなさいよっていうのが、この生きてるっていう時間やと思うんですよ。なるほどね。うん、だから早く気づいたもん勝ちゲームみたいな。そんな感じよ。ね。本当ですね。いや一回な、ほんまみんながな、そういう風になっていくとすごい面白いよ。俺は神だと思っとったら、もう、なんの困りごともないみたいな。ああ、まあ、いくらだろうな。おもろいな。いや、いいですね。ほんとおもろい。単純にこのこの話の、その結末を言うと、決めるのは自分やと。ね。ほんとだよね。決めるのも自分やし。面白いな。食事の話からそうなると思わなかった。決めるも自分、動くも自分、ね、うん、人生を作るのも自分と。はい。わかりました。ですから私は神ですみたいな話になってくるわけよ。いやまあもう本当におもろいわ、まっちゃんやっぱり。いやでも本当にでも仕上げたな、まあ仕上げたというのは一旦置いといてでもやっぱりその食事っていうのは本当に重要なんですよ。これからますますやっぱり一大大テーマになるな。この動画でもいつも言ってるように、うん、テーマは健康と食やからな、これからな。ね、食と健康は本当にその通りだと思いますよね。で、そこに、なんていうかな、未来を担う人を作っていかなきゃ、健康と食とその教育か。これが三本柱。やっぱ。だから、うん、やっぱりどう考えたって健康的なもんもそうやし、食的なもんも考えてもそうやけど、教育もそうやけどね、やっぱ精神的なところですよ、前に来るのは今回。うん、精神性っていうのが前に来るって感じになってくる。やっぱ気持ちの問題だよね、やっぱりね。うん、うん、だから食もやっぱりね、精神性をこう豊かにするとか、精神性を向上させるっていうために、いい食っていうかな、そうね、うん、健康になる食べ物っていうのは必要になってくると思うんでね。だから、ある意味本当、その、食べ物に対して高い安い言ってるような時代じゃなくなっていくこともしない。マクドナルドなんかなくなるぞ、今回これも。もう、はっきり言うとくけど。あんな毒みたいな文句はしょっと会社は潰れなあかんよ、いっぱい。本当っすね。うん、あの、ねえ、アメリカ人のあの肥満で栄養失調。だからな、今のアメリカのああいうジャンクフード食べてる人たちって。ねえ、本当ですね。すごい太ってるくせに栄養足りません、みたいな。で、軍隊も入れない人がいっぱいおるからな、今若者な。ね。だから、やっぱ大事だぞ、食べ物。
ま、やっぱり食べ物で人生変わりますからね、本当ね。今回、うん、なあ、ほんと、マクドナルドとかコカ・コーラとか全部作れろ、もう。うん、もう食べ物一個で人生変わるっていうのが怖いなと思いますよ。たかたか食べ物ですけど。これを食べ続けることによっての変化だったりとか、うん、状況も変わるってことだからね。うん、健康も害するしな、精神的にも安定しなくなるし、で、ましてや若い子とかだな、子供たちとかな、そんなもん食べてしまうっていうことは、うん、やっぱりね、その、なんていうのかな、うん、健全な精神と健全な体を作れない、それで何ができるのよ、みたいな話になってくるからさ、うん。うん。それはやっぱりね、うん、高い安い言ってられんと思うの、今回は。うん。やっぱりだから、ちゃんと考えられたものっていうのをきちっと体に摂取しないといけないなっていうのは、特に体に入れるもんですからね、本当にね。そうです、そうです。うん。うん、だから、そこも、やっぱり、二極化が進むんですよ。うん。結局、全部、うん、全部が二極化なんですね。そう、意識がある人とない人とに分かれるし。ああ、うん、やっぱり二極化をしましょうってことで、こう、そのまとめだな、やっぱりな。うん。うん、まあ、いまだにまだ菓子パン食べたりしてる人は、あんなもん食べたらほんま病気なのからな。まあ、たまに食べる分にはいいんですけど、ずっと食べちゃダメですよね、本当にね。みんな、まあ、でも、俺全然食べへんようになったら、もう、いやからな、気持ち悪くて。なるほどね。確かにな、特にな。食、う、感、ん、も最近を食べんわ、もう。うん。そういう体質になってしまったな、なんか知らんけど、うん。そうね。まあ、健康に気をつけていただいて、健全な精神で皆さんと頑張って乗り切っていきましょうと。そういうことで、ね、頑張りましたということで。はい。じゃあ行きましょう。はい。今日もそんな感じで。今日もありがとうございました、いろいろと。はい。はい。またよろしくお願いします。はい。